緊急事態宣言が出されることになりました。皆さんの生活にどういう影響を及ぼすのかを簡単におさらいしていきたいと思います。僕らも含めておそらく誰も経験したことのないフェーズに入っていくことになっています。もう県をまたぐ、都道府県をまたぐような電車運行するのやめてとか、間引きして少なくしてというような要請を出すことができます。じゃあ裁判どうなるのと、裁判所ってどうなるのっていうところが問題になります。中途半端な状態で放っておいて地震来たらもう倒壊の恐れとか出てくると、ずっとそこに留め置かれることになって重大な人権問題になります。コロナの影響で2ヶ月先になりましたって話になったら2ヶ月間無駄に拘束されてしまいます。でしかも執行猶予になった後に別にその期間分のお金が出るわけでも何でもないので、皆さんこんにちは。世の中をリーガルチェック、弁護士の高橋です。緊急事態宣言が出されることになりました。僕らも含めておそらく誰も経験したことのない段階、フェーズに入っていくことになっています。で、その結果、緊急事態宣言というものが出された場合に皆さんの生活にどんな影響があるのかということについては、昨日アップさせていただいた動画でも説明させていただきましたが、裁判どうなるのというところはやっぱり弁護士ですから、僕もそして僕の依頼者の方々はみんな注目しているところだと思います。裁判所はどうなるのか、裁判がどうなっていくのかについて簡単に解説していきたいと思います。緊急事態宣言は出されると言われていたんですけれども、もう少し先かなと思ってました。全然関係ないですけど、今日は僕は個人的には今日一のニュースは鬼滅の刃炭治郎どうなるんだというところだなと思ってたんですが、まさかの夕方に緊急事態宣言ということになりました。両方ともこう恐ろしい展開になってます。で、まず簡単に緊急事態宣言というのはどうなるのか、皆さんの生活にどういう影響を及ぼすのかを簡単におさらいしていきたいと思います。で、昨日の解説では入れなかったこの ④ が少しこう大きな影響を持つ可能性があるかなと思って加えさせていただきました。指定公共機関、この特措法の中では JR とか東京メトロ、いろんな施設が含まれますけれども、こういう指定公共機関に対しても国や地方、それぞれの都道府県知事は指示や要請を出せます。どうなるかっていうと、JR とか東京メトロに対してもう県をまたぐ、都道府県をまたぐような電車運行するのやめてとか、間引きして少なくしてというような要請を出すことができます。これに、JR やメトロが応じることになれば、全部はないでしょうけど、もしも全部応じることになれば、例えば千葉から東京に行く電車全部運休とか、もしくはその1時間に1本に減も少なくしますとか、そういう形での乗り入れ制限のようなことがなされていく可能性があると思います。これがなされれば事実上結構ロックダウン的にはなっていくのかなと思います。で、今日の問題ですけれども、じゃあ裁判どうなるのと、裁判所ってどうなるのっていうところが問題になります。裁判所といっても、皆さんと影響のない裁判だけかもしれませんが、具体的に裁判所の行っている機能としては、ざっとこんなことがあります。要は、逮捕だ、拘留だとか、捜索差し押さえ、ガサ入れみたいなのを令状を出しているのは裁判所です。刑事の機能ですね。あとはその刑事裁判。具体的に懲役何年とかって勝つような刑事裁判というのが刑事の裁判所の機能。あとは民事の方については、あとお金返せとか、あとはどこどこから立ち退けみたいな判決を下す裁判。あと、その建物がもう結局今建物に居座ってる人がいるとか、建物売っちゃいそうだから取り返したいっていうような裁判をしていても、事前にその不動産を売却できないようにしておかないと、一年後に判決出た時に、いやもう売っちゃってますよって話になると意味がなくなるというような場合に出すのはこの保全。あとは判決の後に、例えば給料差し押さえとかっていうのはこの執行ですね。あとは会社が倒産しますという時の倒産、会社の資産の処理などを行うこの倒産の機能などが民事の裁判所の機能になります。あと家庭裁判所の機能としては、離婚とか、少年審判とか、あとは遺産分割の調停とか、そういったものが家庭裁判所で行われています。こういったものが全て影響を及ぼされる可能性があるということになります。その根拠になるのが、最高裁判所が出している指針です。
新型インフルエンザ、これが平成23年の時に、流行る可能性があるということで、最高裁判所の方が対応業務継続計画っていうのを出しています。これはインターネットなどでも見ることができますけれども、こういったものが出されているので、これに基づいて、最高裁判所をトップにする高等裁判所や地方裁判所、家庭裁判所が、これの影響を受けて、具体的な、運用をし始めることになりますと。で、この継続計画の中では、大きく2つの業務に分けて、指針とか、スタンスが決められてますと。それは、発生時継続業務。何のこっちゃって感じなんですが、インフルエンザとか、今回のコロナのような、大規模な感染が発生した時に継続する業務。ともかく続けるよっていう業務と、それ以外の業務、続けなくて縮小とか延期するよっていうような業務がありますと。で、この発生時に継続する業務、続けていくっていう業務が、強化拡充業務っていうものと、一般継続業務っていうのがありますと。何のこっちゃわからないと思うんで、これは次詳しく説明していきますね。で、次がこのそれ以外業務で縮小、中断される業務。で、このそれ以外の業務としては、中でもいろいろな業務があるので、第一順位から、第3順位まで優先順位を付して対応を検討していきましょうということになってます。で、これらの業務、具体的な区分け、特にこのそれ以外の業務ですね、縮小、中断されるものについては、緊急事態宣言が出されたら大幅に縮小、中断しますということになってます。今の時点で、緊急事態宣言は4月7日からです。で、この動画は4月6日に撮ってますけれども、今日の時点で僕のところにも裁判所から複数件、ちょっと緊急事態宣言まだ出てないですけど、出された場合にこれ延期します？先生出ます？みたいな電話が何本か来てます。それに具体、もう実際にもう延期になっている、刑事裁判の手続きとかも出てます。ですので、今後、より緊急事態宣言が出された4月7日以降はもうドラスティックに進んでいくことになるでしょう。で、まず、発生時、コロナとかの感染拡大が発生した時に継続する業務、ともかく継続する業務と、しては、強化拡充業務っていうのと、一般継続業務っていうのがありますと。で、この強化拡充業務っていうのは、要は何なのかっていうと、新型コロナ対策業務ですね。特に強化しなきゃならない、拡充しなきゃならない業務ですと。そしてあと一般継続業務っていうのは、最低限の国民生活の維持のために必要なもの。要は止めちゃったらやばいやつ。これらについては、ともかく継続しましょうということになってます。具体的にこの強化拡充業務、コロナ対策業務の方としては、裁判所としての情報収集とか分析の業務。これ当たり前ですよね。あとは庁舎内の感染防止対策。これはこれ求められるでしょうし、裁判官とか書記官の皆さん、あと事務官の皆さんたちが感染してしまったらもう裁判所自体は人入れなくなりますので、クラスターが起きると。そういうのを防止する対策をしなければならないと。あとは人員体制の指揮。やっぱりその人は、その勤務できなくなる人が相当出てくるわけですから、その穴埋め業務などを行うってことですね。あとは国民の発信。裁判所今こうなってますよ。これはやってます。これは延期してますよっていうことを発信しなきゃならないと。こういう業務は緊急事態宣言が出された後に、より充実しなきゃならない業務になりますと。で、次が一般継続業務です。これとして挙げられるものは、やばいやつ。民事で言うと、保全手続き。さっきで言うんだったら、例えばこの人お金を返してくれないんだけど、このお金ほっといたら全部使っちゃって、もう裁判で判決で出た時には、もうすっからかになっちゃってます。やばいから早めにこの人の資産とか口座差し押さえてっていうような保全ですよね。あとは DV の保護命令関係。あとは人身保護請求。具体的には子供の引き渡しを求めたりとかっていうような、ともかく今やんないと人権がまずいとか。資産の保全がまずいっていうような場合のものを民事でやりますと。あと、刑事の手続きでいうと、令状。令状ってなんか聞いたことあるかもしれませんけど、要は逮捕状、拘留状みたいなやつを裁判所が出さないと、警察も検察庁も動けませんから、そういった緊急性のあるもの、今すぐやんないと逃げられるみたいなやつの令状を取らなきゃならないやつをやらなきゃならないというとこです。あとは医療観察。医療観察法にのっとって、精神疾患とかのある人を強制的に入院するかどうかっていうような緊急性のある事態ですと。刑事のこの令状に関しては、逮捕すべきかどうかっていうところが、今までちょっと弁護士の立場から言うと、とりあえずやっとけ感があったので、ちゃんとそこについては令状についてはより慎重にやってもらいたいなと。要は、本来の形に戻してもらいたいなとは思ってます。あとは家庭裁判所ですけれども、家庭裁判所も保全。
例えば遺産分割します、だけどこの人お金を使い込んじゃうリスクがあります、その口座止めてくださいとかっていう家庭裁判所ならではの保全があります。あとはその少年審判ですよね。少年ある程度一定の期間の間に少年についてまあ保護処分、例えば少年刑務所に送るのかとか在宅で処理するのかとか、そういったところを決める監護措置、要は鑑別所に送るのかどうかとか、そういう手続きと鑑別所に送った後にまあ具体的に少年の刑務所に送るのかとか、そういうところの審判をするのはこれは急いでやりましょうということになっていて、こういうのが一般継続業務、コロナが蔓延してもこれはやらざるを得ないよねっていう業務がこれらになってます。で次にまあこれ発生時継続業務、緊急性のあるやつ、まあ要はより拡充しなきゃならないやつ以外の業務についてはまあ大幅に縮小中断しましょうということになってます。でこれについては優先順位に従ってまあ3つのランク、第1順位、第2順位、第3順位というのを最高裁の方では設定してます。でこの第1順位に当たるのが、まあ、民事で言うと、まあ、緊急性のある強制執行とか倒産ですね。倒産の手続きとかの中では例えばこう飲食店とかだったら食べ物とかがまあある意味ほっといたらどんどん腐っていくわけですよ。あと公共事業を行っている建築会社とかの破産とかだったら工事途中で中断しちゃうとめちゃくちゃ危ない状態になるわけですね。例えばその港湾の工事で土留めを作ってますとか、あとは建物とかについても中途半端な状態で放っておいて地震来たらもう倒壊の恐れとかが出てくるというような場合があるので、倒産業務とかあとは執行の業務とかでも緊急性のあるやつはこの特に第一順位早く対応しましょうと、人が少ない中でも優先的にやっていきましょうというものになってますと。あと刑事裁判についても身柄事件の裁判、要は拘留されていてまあ拘置所とか警察署に身柄止め置かせて入れてる人、この人裁判が延期になってしまったらずーっとそこに止め置かれることになって重大な人権問題になります。身柄事件であっても将来的にこう実刑刑務所に入ることが予想されているのであれば、ある意味その裁判にかかった期間というのは未決拘留日数として刑の中には組み込まれてその分短くなる処理はあるんですけど、執行猶予が見込まれるのであればすぐ本当は執行猶予判決が出れば明日に出られた可能性があるのに、コロナの影響で2ヶ月先になりましたって話になったら2ヶ月間無駄に拘束されてしまいます。でしかも執行猶予になった後に別にその期間分のお金が出るわけでも何でもないので、身柄の事件、特に身柄取られている事件では緊急性が求められます。あとはまあ家庭裁判所ですね、ちょっとまあ表現的におかしいですけど、特に緊急性のある保全手続きについては継続業務としてもう普通に行われていくわけですから、そこまで継続の必要性が乏しい保全の事案とかは、まあ一部縮小中断もしてきますよということになってます。で、第二順位。これが要は普通の事件。普通って言うとあれですけど、緊急性のない一般的なもう事件。一般。ほとんどの事件が多分これに当たると思います。第二順位になると思います。民事訴訟、お金返してください。建物明け渡してくださいとか。会社のまあ乗っ取りを、まあ、訴えてたりとか、そういういろんなもの。あとは調停ですよね。家から開け渡してもらいたいんだけどなっていうような話し合いの調停。あとその他の執行倒産とかは第二順位ですと。緊急性はそこまでないから延期しましょうということが大幅に検討されることになりますと。あとは刑事事件、まあ、在宅事件ですよね。先ほどみたいに拘留されているリスクがないので、まあ、在宅で処理している件については、まあ、不安定な状態は続くけれども状況が状況なので1ヶ月2ヶ月裁判の期日を延ばしましょうという感じになっていくと思います。あとは家庭裁判所の方についての、まあ、離婚の調停とか、遺産分割の審判、あと離婚の裁判、あとは在宅の少年事件、処理とかについては、第2順位ということでちょっと優先順位は下がりますと。で、第3順位。まあ、第3順位はほとんど裁判はないんですが、まあ、裁判所で行われている総務、人事、会計の手続きなんかについては、もうめちゃくちゃ優先順位は遅いですと。基本的にはこういった事務に携わっている人たちは、まあ緊急事態ですからこっちの業務の方に協力しましょうよというような、まあ、人事的な裁定がなされるでしょうと。まあ最後は各地方裁判所の裁量ということになりますけれども、まあ、基本的には最高裁はこういう指針で望めと言ってるので、まあ、ほぼこれに従うでしょうと。おそらく弁護士のところには裁判の期日伸ばしませんかとかいうような連絡が明日からバンバン来るでしょうということになります。
し、今裁判を普通の裁判を訴えたとしても実際裁判入るのは結構先みたいな感じになっていくんじゃないかと思います。で、今の説明は先ほどの新型インフルエンザと対応業務継続計画っていう最高裁のものの一番最後のページ、別紙にっていうのに具体的に書いてますので、気になる方はこちらもチェックしてみてください。緊急事態宣言は出ましたけれども、アトム市川船橋法律事務所としては、相談業務全般は続けていきますし、クライアント業務も続けていきます。あと、テレビ電話相談、ズームでの相談なども、ズーム相談もやろうと、やってる、もう具体的に始めてるところですので、興味ある方は具体的に事務所にお問い合わせをください。ということで、また法律的なところ、裁判所関連のところについては発信していきたいと思いますので、引き続き応援お願いします。